彼女にエロ本が見つかってしまった。どうせ千秋はこういうことばかり考えてたんでしょ。そんなこともないけど。そんなにしたければすればいいじゃない。小僧怖いの。我は千秋、誇り高き稽古と学ぶのか。ならば来い、その首噛みちぎってくれるわ。みんなこういう時どうしてんの。でもとりあえずキスから。あ、俺の口臭くないかな。唇も荒れてるかも。ごめん、うんこ。さっきうんこ言ったじゃん。何逃げようとしてんの。カナさん、女の子が急に肌を晒すものではなくってよ。カナ、こっち見た。私のこと知ってほしいって。うっさいろ、千秋。電気消して。こういうことする時の用意、何もしてない。大丈夫だから。俺、ちょっと買ってくるから。違うの。今日、家出てくる時にうちの母さんが持ってけって。おう。ねえ、千秋。カナちゃんにお菓子。おっと、これは失敬。お茶菓子置いとくから、終わったら食べてね。お姉ちゃん。大丈夫。2階上がっちゃダメよ。ちゃんと否認してる？私の貸したんだ。母ちゃん！